2023年7月5日、ウクライナの現地メディアであるキーウポストや、ニューヨークタイムズ、ロイター通信などが、4日夜にロシア軍による占領下の東部ドンバス地方のドネツク州マキーウカにあるロシア軍の武器弾薬庫に対して、ウクライナ軍のミサイル攻撃があり、大規模な爆発と火災によってロシア軍の大規模な武器弾薬庫が破壊されたと報じたよ。その攻撃の際の様子をドローンから撮影されたと見られる動画を、ウクライナ軍が SNS に投稿していて、その動画では夜間に鉄筋コンクリートで建てられたものと見られる建物で突然大きな爆発が起こり、一部以上にわたって次々に小さな爆発が発生するとともに、火の玉が飛び散るというよりはミサイルが発射されたかのように飛翔する姿が撮影されていたな。それらの状況から、最初の爆発がおそらくはウクライナ軍が発射したミサイルなどではないかと見られ、その後にいくつも続いた小さな爆発は武器弾薬庫内に保管されていた弾薬などが誘爆したものと見られ、火の玉が飛翔していたのはミサイルやロケット弾などの推進燃料に引火誘爆したためではないかと見られているね。今回はそんな武器弾薬庫へのミサイル攻撃について、詳しく解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。ゆっくりしていってね。さて、この攻撃に対してロシア側は攻撃を受けた施設が民間施設だと主張していて、ロシアのマスコミの取材に応じた現地の兵士が9カ所の医療施設を含む多くの民間施設に被害が出たと語っているほか、昨年新ロシア派武装勢力が一方的に建国宣言を発してロシア連邦に併合された、ドネツク人民共和国の行政関係者が、この攻撃により民間人1人が死亡、36人が負傷した、と発表して、ウクライナ軍による民間施設攻撃であったと主張して非難しているね。しかし、この動画を見たインターネット上の反応は、最初の爆発の後に、明らかに他のミサイルが着弾して発生したものではない小さな爆発がいくつも発生していることから、この建物が病院であるとは考えにくく、この場に保管されていた爆発物、つまり武器や弾薬が誘爆しているのは明らかだ、と指摘する声が多く、民間施設であると抗議するのは戦争の常としてよくある話だが、ウクライナの民間人や民間インフラに対してミサイルやロケット弾、そして自爆攻撃型ドローンなどによって、無差別に攻撃を加えて、多数の民間人を殺傷しているロシア軍が非難するのはあまりも自己中心的で身勝手だ。としてロシアの言動を非難する声が多く挙げられているらしいぜ。ロシア側はプーチン大統領以下、政権幹部も軍高官も国営メディアも、自分の軍事施設が攻撃されて被害を受ければ、そこは民間施設だったと当然のように主張して非難し、逆に自分が攻撃しているウクライナの民間インフラや施設については、軍事関連施設だったと主張するが、日本のインターネットや SNS では、そのようなロシア人の厚顔無恥さに怒りを通り越して呆れるとする声が圧倒的に多いみたい。また、以前にもウクライナがアメリカから供与された高機動ロケット砲システムハイマースや、多連装ロケット砲システム MLRS から発射される GMLRS GPS 誘導の長射程の多連装ロケット砲システム用ロケット弾による攻撃を弾薬庫などの兵站施設に散々受けていたにもかかわらず、一つの間違けし飛ぶような大爆発を引き起こすだけの弾薬をただ一箇所に集中して蓄えていて、しかも防空体制をおろそかにしているロシア軍に対して、これまで指摘されてきた攻撃に対する油断と無知が未だに現場部隊に蔓延していることが明らかになったとの指摘もあるんだって。その一方でウクライナ軍側からは、この爆発は自軍によるものであることを認めた上で、攻撃した建物がロシア側の弾薬倉庫だったと断定して、我が軍の精密攻撃の結果、武器弾薬庫が消滅したと発表し、武器弾薬庫の中にはロシア軍の MLRS であるグラートなどから発射される 122mm ロケット弾などが大量に保管されていたことから、それらの誘爆によって大規模な爆発となったとしているな。アメリカはウクライナに対してハイマースを供与した際に、ハイマースから発射可能な 277mm ロケット砲弾数種類からなる MFOM-MLRS ファミリーオブマナイションロケッツ&アーティラリーミサイルズと呼ばれる兵器群の中から、
射程距離が 70km から 90km とされ、GPS 全地球測位システムを用いて誘導される。GMLRS グーディドマルティプルローンチロケットシステムと呼ばれるロケット弾を提供しているよ。ウクライナ軍はこの長射程で GPS 精密誘導が可能なロケット弾によって、最前線のロシア軍部隊後方の後方兵站施設や補給路を攻撃して遮断し、弾薬庫や燃料庫、兵站物資の倉庫、兵舎、司令部などの兵站施設へのピンポイントな精密誘導砲撃を実施して破壊を続けたために、ロシア軍が弱体化して、防戦一方であった戦況を有利に覆したとされているんだ。今回武器弾薬庫への攻撃があったマキーウカは、ドネツク州の州都ドネツクの北東郊外に隣接する都市で、ドネツクと共にドンバス工業地帯の主要都市として大型製鉄所や化学工場などがあるね。2014年に勃発したウクライナ東部紛争以降は親ロシア武装勢力が実効支配を続けていたが、2022年10月5日に一方的にロシアが、ウクライナからの独立を宣言した。ドネツク人民共和国を併合したことで完全にロシアの占領下にあるよ。このマキーウカでは今年の1月1日にもウクライナ軍の GMLRS による攻撃があったな。この日、マキーウカにあったロシア軍兵舎では2023年の新年を祝うパーティーが行われていたが、そのパーティーが最高潮に達していたと見られる午前0時1分、兵舎に GMLRS と見られる6発の 223mm ロケット弾が飛来したぜ。この砲撃の直後、ウクライナ軍は SNS に、マキーウカのロシア軍の兵舎を攻撃し、兵士400人以上が死亡、300人以上が負傷したとして発表したな。また、CNN が取材で明らかにしたこととして、この場所に弾薬庫があったとの情報については、ロシアの軍事ブロガーがインターネット上で書き込んだものであるとされ、そのブロガーは、マキーウカでは動員兵たちの兵舎の隣に弾薬庫があったとブログに書き込んでおり、現地のロシア軍司令部からこのブロガーに情報が漏れ、被害を大きくした可能性があるみられているぜ。一方ロシア国防省はこの攻撃について、ウクライナ軍がアメリカから供与を受けているハイマースによって、ロシア軍が兵舎として使用している専門学校を狙ったとして、発射された6発のロケット弾のうち2発は撃ち落としたものの、4発が兵舎に着弾して63人が死亡後に89人に訂正されたしたとする発表があり、ロシア軍が珍しく被害を受けたことを認め戦死者の数まで発表したことで、そのことの深刻さと攻撃が事実であったとして西側諸国が確認したよ。しかし、西側の軍事専門家の間ではハイマースのロケット弾の直撃を4発も受けたことが真実であるとするならば、弾薬庫が近くにある兵舎で、しかもパーティーで集まっていたことを考え合わせれば、ロシア国防省が発表した死者数が少なすぎるのではないか?との疑問の声が上がり、ロシア国内においても国防省による旧日本軍のような大本営発表の制度を、疑問視する声が多数あり、国防省が後に死者数を訂正したほどであったんだ。さらにロシアの独立系メディアが、攻撃を受けた兵舎は2022年9月に部分的動員令によって動員された。練り度も士気も低く規律が行き届いていない予備役動員兵が多数集められていたと報じ、ロシア国防省がウクライナ軍の攻撃を受けたのは兵舎にいた兵士が、携帯電話を使い発信した電波を探知されたのが原因であるとして、ロシア国防省が自軍兵士のミスであることを認めたことに驚きの声が上がったよ。ウクライナ軍ではこれまでアメリカから供与されていた GMLRS に加えて、同じくハイマースや M270 から発射可能な射程 150km の GLSDB 地上発射型小直径爆弾が秋にも提供されることが決定しているほか、イギリスからは射程 250km とされる空中発射型巡航ミサイル、ストームシャドウ供与されており、この先に反転攻勢が本格化する際には、今まで以上にロシア軍の後方兵站施設や補給路、さらには司令部や、このように兵舎などへの攻撃が激しくなるものと見られているみたい。それじゃあ今回はこの辺で、よかったら、チャンネル登録してね。